私たちは兵庫県立大学の学生です。今神戸のポートアイランドに来ています。後ろに見えますのが兵庫県内の消費生活センターの中核となっている生活科学総合センターです。今日は私たち大学生も一人の消費者としてこのセンターで勉強したいと思います。廊下には実際に起こったトラブルについてのパネルが展示されていました。この後センターの業務内容について教えていただきました。それでは生活科学総合センターの業務についてご説明します。出てもらって生活科学総合センターはその前身となる神戸生活科学センターとして1965年昭和40年に全国初の消費生活センターとして開設され、県内41市町や県の消費生活センターの中心的な役割を果たしています。主な業務の一つ目は消費生活相談です。県民からの消費生活相談、つまり買い物相談を受けています。消費者ホットライン188に電話をかけると近くの消費生活センターにつながります。2つ目は市町への支援です。市や町の消費生活相談窓口からの問い合わせに対してサポートデスクの相談員が助言を行うほか、相談員向けの研修を行っています。3つ目は消費者教育です。全県センターとして高等学校でのモデル授業の実施など、年代や特性に応じた消費者教育を進めています。4つ目は消費生活情報の提供です。啓発リーフレットの作成をはじめ、出前講座、メールによる学校への情報提供、街頭キャンペーン、ラジオや新聞などを通じて注意や相談を呼びかけています。5つ目は事業者指導です。訪問販売などを対象に悪質商法を規制する特定商取引法や、不当表示を規制する景品表示法、そして兵庫県の条例に基づき不当な取引行為を行った事業者に指導し、必要な場合は処分を行います。県内では生活科学総合センターだけがその機能を持っています。最後に商品テストです。消費者から寄せられた苦情の原因究明テストをはじめ、商品の安全性を検証するテストや特性比較テストなどを実施し、その結果から注意喚起を行っています。それでは商品テストを行う1階の設備や機器をご案内します。こちらは、高温放出室という部屋で、温度と湿度の、条件を一定にすることができる部屋です。では入ってみましょう。どうぞ。このカメラはサーモグラフィーといいます。商品自体の表面の温度を測定し、色の違いで表すことができるため、温度分布をカラー画面で確認することができます。今テーブルタップにヘアドライヤーをつなぎ、ヘアドライヤーをつけた状態にしています。サーモグラフィーの画像を見ると、一部の温度が高くなっていることがわかります。
コードの一部だけ温度が高くなっているのはどうしてですか？はい、コードの中には細い金属の線がたくさん入っているんですけども、おそらくここでですね、その金属の細い線が切れかかっている可能性があります。このまま使い続けますと表面の樹脂が溶けて火花が出ることがありますので、こういうふうに一部熱くなっている状態のものがあれば使わない方がいいと思います。こちらの機械はマイクロスコープというものです。商品のトラブルのあったところを拡大して観察することができます。家庭で使う電気製品でコードが断線し火花が出たという相談が寄せられます。特にヘアドライヤーはコードがねじりやすく、使用中に断線して火花が出て中には火傷を負ったという相談も寄せられています。断線箇所の拡大画像です。断線したコードですが、拡大してみるとどんなことがわかるんですか？はい、断線したところにこういう金属が溶けたような丸い塊を見つけると、ここで火花が出たことを確認することができます。またこういうねじれているような様子だったりを見ることで、使っている時にどんな力がかかったかっていうのを確認しています。また衣類に関する相談で多いのが、自宅での保管中やクリーニング後に衣類に穴が開いていることに気がついたというものです。その穴の部分をマイクロスコープで観察し原因を調べます。こちらの機械は X 線の透過装置になります。商品を分解せずに中の状況を確認することができます。今から、こちらのテーブルタップと壊れていないものも確認したいと思います。焦げた差し込み口では、刺したプラグの刃と内部の金属部品との間に隙間ができており、この部分で接触不良が生じています。この状態で電気製品を使用すると、この接触不良の部分が異常に発熱し、焦げたり火事の原因にもなるため、注意が必要です。このようにテーブルタップの中の金属が変形してしまうのはどうしてですか？はい、コンセントからプラグを抜くときにコードを引っ張ってしまったり、プラグに力をかけると中の金属が変形することがあります。プラグを抜くときは必ずプラグを持ってコンセントから抜いてください。こちらの部屋は無響室といいます。音の反響を抑えた部屋で、主に商品から出る音を測定するのに使用します。こちらの部屋は耐火耐爆室といいます。石油ストーブやカセットコンロなど燃焼を伴うテストで使用します。こちらの部屋は展示室です。過去にテストした内容について啓発のパネルやテストした商品を展示しています。ではどうぞ。サーモグラフィーや X 線透過装置で観察した写真を使い、原因を詳しく説明しています。また展示している商品は、実際に相談を受けた消費者の方から提供していただいたものを展示しています。テストの結果はどのように消費者に発信していますか？はい、窓口に寄せられた相談の内容と商品の テスト結果については兵庫県のホームページで記者発表しています。また、当センターが発行します A-LIFE という情報誌にも、テスト情報を掲載しまして、被害の未然防止に、ための情報発信をしています。そうですね、ありがとうございます。こちらの部屋は商品テスト体験学習室です。センターへ見学に来られた方が自ら商品テストを体験しながら学ぶことができます。体験できる商品テストの種類は、清涼飲料水に含まれる糖分の測定や即席味噌汁の塩分の測定など、実際に測定器を使って測り商品について学ぶことができるものを用意しています。
商品テスト体験や施設の見学については生活科学総合センターまでお申し込みください。商品テスト体験は兵庫県下の各地に出向き実施していますのでご活用ください。これで施設の紹介は以上です。商品を購入する際に困ったことがあったら身近に相談できるということが分かりました。生活科学総合センターではこのような消費者問題の情報を得たり、いろいろな施設を見学させていただきました。私たち消費者は、自分たちで 足を運んでいろんな情報を知ろうとすることが大事なのだなと感じました。皆さん、ハバタン本当にありがとうございました。